キャンプファイヤー。あ、もう太いのないよね。もう太いのはないよね。太いのはないですよ。なんでこの木切っちゃったの？もういらないから。甘柿？渋柿？そっちの残ってんのは何なのそれ？이런거도起こすかい？いや、起こすの簡単だ。いや、これ何十本で20本ぐらい割ってるよ。どこに？ほら。ああ、じゃあみんな起こすばい。葉っぱ燃やしたら？簡単に葉っぱもいっちゃうけど。入れ物持ってこない。そんなけ何度も使ってなんて。カゴ持ってきてさ。葉っぱ腐んじゃね？葉っぱ腐っちゃうんじゃね？いいよ、こうユンボ歩ってガラガラになっちゃうから。
大丈夫かい。これからあらむくとこんなんでいや、燃えてるよ。